おはようございます、こんにちは、こんばんは、次郎です。今回は中国河南省の洪水の動画です。ツイッターから主なものを拾い出しました。あまりに悲惨なので音声は消しております。被災された方々が一日も早く日常に復帰されることを願っております。今回の災害でも宗教の隠蔽体質が露呈しており、被害の詳細が分かりません。